1976年12月23日、自由民主党の総裁に決まった福田赳夫氏が記者会見に臨みます。まあ、やはり人事が非常に大事だと思うんですがね、人事の仕組みはですよ、これはもうなるべく老壮青ね、老壮青体制、これをその取り入れていきたいと思うんですね。やっぱりこの重要な決定にも若い人も参加しておる。率直に申し上げましてですね、この春以来自由民主党の中がゴタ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 しておった。これはもう率直に言ってその通りだと思うんです。もうこの際ああいう過去の経緯を全部吹っ切らなきゃいかん。そしてここで初めてですね、もう挙党体制、まあ全党体制を作り上げなきゃいかんと。翌日の12月24日、衆院選で自民党が大敗した責任を取り辞任した三木武夫氏が官邸を去ります。臨時国会が開かれます。日程第7、内閣総理大臣の指名を行います。衆議院で自民党の議席が過半数を下回っている中での総理大臣指名選挙です。河野洋平氏、西岡武雄氏は新自由クラブを半年前に立ち上げたばかりです。名前が読み上げられ、時計回りに壇上に登っていきます。三木氏は当時は総理大臣指名選挙でも使われていた白い木札の名刺を持っています。福田氏も自ら投票します。票の集計です。この時の衆議院議員の定数は511人。投票の結果を事務総長より報告いたさせます。256点、福田赳夫君。過半数をわずか1票上回る得票でした。右の結果、福田赳夫君を衆議院規則第18条第2項により本院において内閣総理大臣に指名することに決しました。この時71歳でした。本日はこれにて参加いたします。総理官邸に新閣僚が呼ばれます。法務大臣に決まった福田一氏です。この時、すでに午後6時近くでした。後ろ姿は鳩山井一郎氏でしょうか。某秀吉は大蔵大臣に。後に総理になる海部俊樹氏は文部大臣で初入閣。ミッチーの愛称で知られた渡辺道夫氏は厚生大臣に。後の総理、鈴木善幸氏、この時は農林大臣です。田中達夫氏は通産大臣に決まりました。田村一氏は運輸大臣です。郵政大臣には、小宮山十四郎氏、石田博秀氏は運輸大臣から労働大臣に変わりました。長谷川四郎氏は建設大臣です。小川平次氏は自治大臣や北海道開発庁長官などを兼務します。園田素直氏は内閣官房長官。
藤田正明氏は総理府総務長官です。西村英一氏は行政管理庁長官に、防衛庁長官に決まった三原麻夫氏は笑顔です。倉成忠氏は田中内閣で29日だけ務めた経済企画庁長官に返り咲き、後の総理宇野宗介氏は科学技術庁長官に決まりました。芥川賞作家で後の東京都知事石原慎太郎氏は環境庁長官で初入閣、田沢吉郎氏は国土庁長官に就任します。午後9時過ぎから皇居宮殿松の間で行われた総理大臣の親任式と新閣僚の認証官任命式です。入場した福田新総理が昭和天皇の前に出て一礼、陛下から任命のお言葉がかけられ、任命書を伝達するのは前内閣総理大臣です。外務大臣に就任する鳩山一郎氏、父一郎氏、長男の幸男氏はともに総理大臣になりました。文部大臣に任命される海部俊樹氏は9日後に46歳になります。環境庁長官に任命された石原慎太郎氏は44歳でした。福田総理が皇居から官邸に戻ってきました。夜も更けてからの初閣議、右端は53歳の渡辺厚生大臣、閣僚応接室では若い議員が総理から遠い席に座っています。玄関前の階段での記念撮影です。50代の鳩山外務大臣と40代の石原環境庁長官、総理の両隣は70代、明治生まれの福田一法務大臣と西村英一行政管理庁長官でした。翌年1977年11月28日の福田邸、人事の構想はもう固まってるわけですか？大体私の考え方は決まりましてね、昼頃あれしますわ、新四役と、はい、今朝の新聞出てる通りで大体決まりですか？新聞はなかなかいろいろ奇抜なことを書くからね。まあなんだ、四役とよく相談します。内閣改造です。総理官邸ではメディアの取材拠点となるいわゆるテント村の設営が進んでいます。改造前の閣僚の辞表を取りまとめる臨時閣議が開かれます。鳩山一郎外務大臣が入閣したのは結局この一度きりでした。自民党の幹事長大平正芳氏です。中曽根康弘氏が総務会長に、
江崎真澄政調会長は総務会長からスライドしました。党三役が官邸入りした後、閣僚が呼ばれます。法務大臣に決まった瀬戸山光雄氏、園田素直氏は官房長官から外務大臣になりました。新人の村山達夫氏は大蔵大臣就任を聞いていなかったと話します。砂田重民氏は文部大臣に就任します。小沢達夫氏は厚生大臣に、中川一郎氏は農林大臣、次の年からは農林水産大臣になります。三木派の重鎮河本俊夫氏は1年ぶりに通商産業大臣に返り咲きました。福永健次氏は運輸大臣、服部康氏は郵政大臣になります。労働大臣には藤井克氏です。桜内義夫氏は建設大臣兼国土庁長官、加藤武則氏は自治大臣、国家公安委員長、北海道開発庁長官を兼務。官房長官には安倍晋太郎氏、安倍晋三元総理の父親です。後ろ姿は総理府総務長官になる稲村左近四郎氏のようです。行政管理庁長官に決まった荒船清十郎氏、金丸信氏は防衛庁長官に、後の総理経済通の宮沢喜一氏がまた経済企画庁長官を務めます。ヘリコプターで到着したのは科学技術庁長官になる熊谷多三郎氏です。ゼネコン熊谷組の2代目社長でした。山田久成氏は環境庁長官に、元アメリカ大使の牛場信彦氏が対外経済担当大臣に民間から起用されました。モーニングに着替えた新閣僚が次々と階段から降りてきます。もう新内閣の記念写真の撮影でしょうか。カメラが壁を作っていますが、肝心な福田総理の姿がありません。左から砂田氏、加藤氏、小沢氏、金丸氏、最前列にやはり総理の姿はありません。しばらく整列して撮影に応じていましたが、玄関から官邸の外へ出てしまいました。牛場氏が車に乗り込みます。皇居での認証式に向かうようです。外はまだ少し日が残っていて、前の年より早いペースで組閣が進行しています。
再び官邸の階段です。今度は福田総理が真ん中から降りてきます。今度こそ新閣僚の記念撮影です。貿易黒字の是正や景気回復を課題として経済閣僚を重視した夫人でした。後ろの左端に森喜朗官房副長官、その右、稲村総理府総務長官は後に年始高連事件で収賄の有罪判決が確定しました。桜内義夫建設大臣は後に衆議院議長になります。河本俊夫通産大臣は3年後に三木派の解散を受けて河本派を立ち上げます。園田素直外務大臣は8ヶ月半後に日中平和友好条約に署名します。ご感想はどうですか。まあ、あんた方に気の毒だと思ってさ、あんまり早く済んで、まあ、これからもう家帰って布団突っかぶらなきゃいけない。派閥均衡という考え方はなくて適材適所、一つずつ点検してくださいよ。とにかく総力体制、自局認識、それから第2は従って、総力内閣だと、危機突破総力内閣、第3は陣頭指揮。福田総理は翌年11月自民党総裁選の予備選で敗れ12月に退陣しました。